baby bus. はーい。ここを登録してね。あれ？工具箱が動いてるぞ。なんでいきなり立ち上がったんだろう。一緒に行ってみよう。車が修理しに来たのね。こちらにおいで、車くん。どんなことでも問題なし。万能工具箱で解決だ。便利さなドライバー。ヘッドライトを変えてもらえますか？もちろんです。任せてください。こちらにおいで、車くん。ライトの調子が良くないね。大きなライトをつけてあげよう。ピカピカ明るく照らせるよ。うわあ、ライトを変えたらすごく明るくなりました。どうもありがとう。どういたしまして。あ、工具がまた立ち上がったぞ。キッキー、車が来たわよ。タイヤがパンクしました。取り替えてください。はーい。こちらにおいで、車くん。タイヤが古いね、さあ大変。丸いタイヤ取り替えよう。トントンカンカン、さあ出発。トントンカンカン、さあ出発。できたまた車が来るかな。行ってみよララララ、ララララ。地震かな。ごめん、僕お腹空いちゃった。はう。それじゃあどうしたらいいんだ？ガソリンを入れてお腹いっぱいにしなきゃ。ガソリン？どうしよう。あ、そうだ。僕たちが給油員になってガソリンを入れてあげるよ。それがいいわ。ありがとう。ベビーバス変身、ちびっこ給油員になーれ。僕はちびっこ給油員。車がお腹が空いて動かないときはこちらへどうぞ。腹ペコの乗用車、お腹いっぱいにしてあげる。燃料タンクを開けてガクガクガク。お腹いっぱい。腹ペコのスクールバス、お腹いっぱいにしてあげる。燃料タンクを開けてゴクゴクゴク。お腹いっぱい。さあ、まだお腹が空いてるのは誰かな？そうだ、バスだ。腹ペコのバスさん、お腹いっぱいにしてあげる。燃料タンクを開けてガクガクガク。お腹いっぱい。腹ペコの貨物車、お腹いっぱいにしてあげる。燃料タンクを開けてガクガクガク。お腹いっぱい。
ありがとう給油員さん。どういたしまして。本当にお腹いっぱい。あへへへうふふふ。あわあ、今日キキとミュウミュウが給油員になりました。みんなキキとミュウミュウにメダルをあげましょう。うわーイエーイ私の好きなペロペロキャンディー、ジミーに何個あげようかな。ははへへへへ。私のペロペロキャンディー。やっほー。キャンディー取られちゃった。そこの車止まれ。パトカーが泥棒を追いかける。タイヤがパンクして困ったよ。ヘババス工具乗せて。早くタイヤを直して。了解。パンクしたタイヤを調べて、新しいタイヤに変えよう。パトカーで修理終わり。わあわあああああわああああわああわあ泥棒はどこに隠れたの。見つからないよ、どうしよう。ヘビバス空へ飛んでった。早く泥棒見つけて。任して。左に右に飛んでみて、空の上から見つけよう。泥棒見つけた。わあわあああわああわキャンディー泥棒逃げていく。とっても速い、どうしよう。ヘビバスヘババス助けて。早く泥棒を捕まえて。任して。左に右に追いかけて。ハサミ撃ちだ捕まえた。泥棒捕まえた。わあわこれは私のキャンディーよ。お魚さんおはよう。はへへブーブー。あなた本当に上手ね。プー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 。あ、何？私のお魚さん。自信よ。ミミ、早く机の下に隠れて。グラグラ地震が大変だ。ガラガラ崩れて出られない。何も見えない真っ暗だ。キキミュミュレスキュー隊助けて。助けて。ママ、暗くて何も見えないわ。大丈夫よ。キキミュミュレスキュー隊が助けに来るわ。グラグラ地震だ、大変だ。閉じ込められた人がいる。キキミュミュレスキュー隊出発だ。今すぐ助けに飛んでゆく。ゴー！ママ、飛行機の音が聞こえるわ。キキミュミュレスキュー隊だわ。ミミ、早くホイッスルを吹いて場所を知らせて。はい。遠くに聞こえるホイッスル。あちこち探して見つけよう。キキミュミュレスキュー隊に任せて。今すぐ助けてあげる。まだ危ない。みんな気をつけて。レッカーバス助けに来て。大きな石を片付ける。
ありがとう。どういたしまして。皆さん怪我はありませんか？私たちは大丈夫です。お魚さんがいないわ。お魚？ミミ、お魚さんはここにいるよ。私の魚さん。へへ、よかった。無事だったのね。あれ？あれ見て、虹が出た。わあ、とっても綺麗だね。なんで急に消えたんだろう。また出てきた。あの虹本当に不思議だな。どういうことか調べてみよう。虹じゃなくてかっこいいモンスターカーだったのか。スーパーモンスターカー強いぞ。モンスターカーモンスターカー、パワフルモンスターカー。赤黄色青緑白、我らスーパーモンスターカー。でっかいタイヤぐるぐる、でっかい音がブルルル、スーパー無敵モンスターカー。我らスーパーモンスターカー。空高く飛べ飛べ、ぐんぐんぐん遠く飛べ、力強くジャンプジャンプジャンプ、どんどんどん高くジャンプ、パワフルモンスターカー。モンスターカーモンスターカー、パワフルモンスターカー。消防車、タクシー、トラック、乗用車、救急車、我らスーパーモンスターカー。でっかいタイヤぐるぐる、でっかい音がブルルル、スーパー無敵モンスターカー。我らスーパーモンスターカー。空高く飛べ飛べ、ぐんぐんぐん遠く飛べ、力強くジャンプジャンプジャンプ、どんどんどん高くジャンプ、パワフルモンスターカー。消防車、タクシー、トラック、乗用車、救急車、我らスーパーモンスターカー。イエイ！僕らが見た道はモンスターカーだったんだね。彼らは本当にかっこいい。イエーイ！みんな席に着きましたか？準備はいいですか？バスのタイヤくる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 、バスのタイヤくるくる、突然止まったよ。お客さんは気になって
なんだか天気が悪くなってきた。急いで配達しないと。ああ危ない。君大丈夫かい？エンジンがかからない。どうしよう。このままじゃ配達の時間に間に合わないよ。よし、手伝ってあげる。時間に間に合うように配達してあげるよ。わあ、SL 君ありがとう。シュシュポポ出発だ。線路の上スピード上げて。大風吹いても前に進め進め勇敢な汽車。大風なんてへっちゃらさ。シュシュポポ走るよ。線路の上スピード上げて。雷鳴っても前に進め進め勇敢な汽車。雷なんか怖くないぞ。シュシュポポ走るよ。線路の上スピード上げて。大雨降っても前に進め進め勇敢な汽車。大雨だってなんのその。シュシュポポ走るよ。線路の上スピード上げて。真っ青な空の下気持ちよく進め勇敢な汽車。やっと着いた。わーい、セールくん、あなた本当にすごいのね。こんなに天気が悪くても間に合うなんて。もちろんさ。僕は勇敢な汽車。何が起きても恐れない。